ーリーロットはて、待ちなさい。しつこいも時間がない。望むところ。なかなかやるな。レアード様、心配ない。急ぐぞ。ホーリーロットを持ってまいりました。よくやったレアード。これよりラングリッサー光と我が内にね、我が内に。聖なるロットは光にあふれ、今これでラングリス、よし行こう。ボーゼルに追撃をかけるぞ。ここにボーゼル。そうだ、奴らが居城とするならこのベルゼリアを置いて他にあるまい。よくここが分かったわ。いつの間に。ここより先へはソニア、ローガ、エルヴィン、もう分かった。任せて。みんな我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を表す。我が命に従いその姿を表せ。かの者の剣となれ。剣となれ。ボーゼル様はまだ闇の時代のボーゼル荒ぶる陶器ナイフ武剣。灼熱の炎で全てを飲み込む。
我が敵を撃て。人間ごときが我ら魔族に歯向かうとはな。その思い上がり、命で償うことになろうぞ。
ソニア、どうしても人間を恨み続けるのか、二度と許さないのか。